ニコンから修理品が上がってきました。先日新宿に行った時に、サービスセンターへ出してきた分です。フィッシュアイの16ミリですね。結局、まあ部品を交換して1万5000円ほどの修理となってしまいましたが、まあ思ったより早くできましたね。1週間ほどです。D タイプの16ミリのフィッシュアイです。キャップには多少擦れた感じはありますが、基本的にレンズは綺麗です。まあ、多少は使用感あると思いますが、それほど気になるような傷などはないようです。フィルターが1枚。ですね。これ、まあ、透明のフィルターがついています。まあ、レンズも中も清掃してあるようで非常に綺麗です。ペンライトで照らしても、まあ、ほとんど問題ないレベルだと思います。こっちからだとね、小さくて分かりませんが、レンズも、まあ、綺麗だと思います。オートフォーカスとかの動作ももちろん完璧になっております。最近はフルサイズもかなり安くなってきましたので、こういう16ミリもね、使い道が増えてると思います。完全オーバーホール済みのフィッシュアイ16ミリに D タイプになります。